盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一の高松の盆栽園北谷養泉園4代目北谷隆一です。早速ですが今日のテーマは、畑からの盆栽の鉢上げということで、今日五葉松を鉢上げするんですけども、まずは流れをちょっと白板に書いてみたんでご説明しようと思います。結構たくさんすることがあるので大変っちゃ大変なんですけど、まずは鉢の準備、掘ってきて鉢が準備されてなかったらすごく段取り悪いんで、まず鉢の準備、その畑から上げるので根がかなり荒れてます。なので綺麗な鉢にいきなり植えるよりかは、ここあるんですけども、こういう、ダバチと言われるような、植えやすい深かったり大きかったり丸かったり、こういうような鉢の方が最初はいいです。で次、用土の準備。用土というのは畑の土もここ混じるんですけど、その周りに、砂ですね。用土とは書いてますけど砂です。主となるのがこれちょっとこの赤玉、これ小粒ですね。今日はそういうサイズのと、これちょっと混ぜてはいるんですけど、この石の粒みたいなそういうもの、だいたい鉢上げなんでそんなこだわらなくてもいいんですけど、最初は赤玉4割砂6割ぐらいでいいかなと思います。で鉢の底の方に水はけ用に砂がいります。それがこの日向軽石をうち使ってるんですけども、これがちょっと大きめの粒でかなり軽い、ほんと軽い石です。でこれが結構水はけがいいので、これを底に敷いて、赤玉と砂を混ぜてるのを敷いて、また木の周りに入れていくと。で次はここまでの準備ができたらやっと畑の方行って掘り上げの作業になります。で元鉢の成形とあるんですけど、スコップで掘っていきなりはここ植えれないので、植えれるように、鉢に合わせるように、余分な泥だったり根を取ってきれいな形にします。でそこまでできたら、植え付け、ある程度砂を入れてからの鉢を入れて植え付けで、ちゃんと隙間なく砂が入れれたら、最後は水やりで余分なその汚れとかをこれで取ります。ちゃんと水分も補充しないといけないので、その2つの意味で水やりしっかりします。そしたら完成という。でこの作業なんですけども、1年間いつでもしていいというものではなくて、五葉松に関してですけども、この香川県高松市、かなり温暖な地域なんですけど、そこでだいたい5月頃、これ皆さんいろんな意見あるんですけど、うちだったら5月頃が一番いいのではないかなといろいろ試した結果なんですが、その、5月頃というてもその前年とか直前の手入れによってできない場合もあります。でそこで何で判断するか言ったら、その新芽が葉っぱが結構もう開いてる状態、葉っぱが開くいうちょっと専門的な話なんで分かりにくいんですけども、もうすぐ新芽だったらその葉っぱがまだあんまり見えない、ちょっと経ってくると葉っぱがちゃんと大きくなって見えてくるような状態になります。その頃になると枯れにくい。結構ね、根回し大事なんですけど、根ばっかり芽がいって上の状態が弱いと枯れる場合あるんですよね。だから上も下も芽の枝や葉やの方も根と同じぐらい大事にする必要があります。その中で今根回し言ったんですけど、根回しがこれうちの、研究結果みたいなとこはあるんですけども、うちとしては2年前ぐらいの根回しが一番今までの結果が一番良かったです。で1年前、結構1年前一番良さそうなんですけども、ちょっと根がね生え揃ってない場合が時々あって、ちょっと枯れる率はあったかなと、2年前に比べて。で二重丸丸ときて三角ぐらいのが、3年以上5年以内ぐらい
まあまあできないことはないけども、できたらまあ2年前が最良なんで、まあ三角ぐらいで、6年以上経ってるとだんだん根が今度はもう生え揃った上に荒っぽくなってきて、で荒っぽい根ってその数が少ないからバリバリバリっと切っちゃうと、その少ない数が調子が悪くなると、その枯れやすいというか、まあいっぱいあるとね、少々調子が悪い根があっても枯れにくいんですけども、数が少ないとその確率がね悪くなりますよね。だからまあなるべく2年前が根が細かい状態の中で鉢上げしてほしいなという。でも今日植え替えるのは本当はこう5年目なんです、根回ししてから。でもまあまあ一応まあプロなんで気をつけながらやれば大丈夫だろうと、そういう判断でまあ今からやります。大体の一連の流れはこんな感じです。はい、では早速掘っていきたいんですが、その前に先ほど説明にもありました葉っぱが大きくなってる方がつく確率が高いということで、この芽見て分かりますかね。葉っぱがちょっと小さいんですね。まだ発達がちゃんとなってないというか、赤ちゃんの芽というかで、こちら比べると結構葉っぱが長いのが分かりますでしょうか。こういう状態の芽がこれたくさんついてるんですけども、こういう状態の芽ばっかりだったら結構つきやすいです。つくというのは活着する、枯れないということなんですけども、はい、5月頃とは言うたんですけども、5月頃プラスこういう状態、逆に言えば、こういう状態であれば少々4月頃でもまあ大丈夫かなという、そういう考え方でもいけます。では早速掘っていきます。まず幹の場所、この辺ちょっと分かりにくいんですが、この辺を中心にちょっとどの辺をスコップで掘るかっていう線で描いてみたりして、まずある程度根を切ります。足で地面がカチカチでなかなか掘れない。ある程度これがだいたい植え替えて5年目ぐらいです。だからさっきで言うと、三角ぐらいの、こうやってある程度スコップを入れて荒っぽくですが根を切っていきます。
ハサミで根切るのが一番ええんですけど、スコップである程度根を切ってもらっても大丈夫です。よく乾いてるので土が結構硬くて大変でした。これ全然動かない。思ったより強敵でした。ちょっと助けてもらっていいですか。これをあっちに傾けてください。木の太いとこ上の方を持ってで全力で自分の方に傾けてもらって、はいはい、あ、OK です。そこではい、でもう反対側もはいはい、 OK です。とりあえずこれで地面と木は離れました。ここからちょっとずつこの元鉢っていうんですけど根の部分を小さくしていきます。こういう手かぎっていうんですけど、こんなので余分な泥と根を取ります。この畑の土はよく盆栽するとき取った方がいいって言うんですけども、取りすぎると枯れます。特に鉢上げの時の土は大切です。盆栽でかなり年数が経ってから泥を徐々に
少なくしていってください。ちょっと上にここまで上げます。この太い枝を持っていただいて、下から包み上げるように、せーの、はい、 OK です。で、さっきの植える用の鉢に入るかどうか確認しながら、ギリギリだな、この辺か。よし、これは20か。横の根はまあまあ切らずに折り込んでもいいんですけども、そこの根は上から潰されるような感じになるので、もう切っといた方がいいです。これはちょっと変な。思ったより根が大きかったので、
先ほどの鉢に入るかどうかちょっと微妙な感じにはなってきました。とりあえず鉢の方に持っていきたいと思います。今かなり疲れましたけど、掘る作業が一通り終わりまして、これから植え付けいうことなんですけど、それはまた次の回ということで、とりあえず鉢上げの流れの説明と掘るまでということで、盆栽からしたらもったいない北谷養蚕の4代目北谷隆一でした。チャンネル登録お願いします。